とかそういうのも、うん、嘘みたいですよ。そうか、ね、時期にもちゃんとあったんで、うん、あのさ、ジブリの映画ってさ、いろんなさ、空間で撮るじゃない。空間？その、例えば、いやー、わかった、中国のどこどこと、いやいや、まあ、それもいいんだけど、その、部屋とか、そういうところで、物、だから、その、風がさ、その、あるとか、虫の声のところとかはさ、その、外で録音するのはわかるよね。本当に無音の部屋でも撮るんだって。へぇー。と思って、それを貼った上で声優さんたちが言う。そうなんだって。だから、空気感が、これはすごい。でも、そう言われるとそうですよね。そう、だから、そう言われるし、そう、だから、本当に無音の空気をちゃんと貼ってるんですね。そうなんだ。そう、それをね、ジブリのことに、ね、聞いて。すごいな、それは。ちなみに何がさ、その作品の中の好きなシーンとかあります？作品の中で、ね、そう、何でもいい。じゃあ、変な話でもさ、この作品だったらってこういっぱいあるじゃん。じゃあ、トトロ。トトロ？トトロはね、俺、めーちょわんが好き。お前から先ほどのバージョン、俺が何回も化け物を示してんだろうな。ないどこ、あのさ、通り雨が降ってきてさ、あ、カンタ、あのね、あの、姉ちゃんのコケっぷりだよ。どこのコケっぷり、宇宙の宇宙をね、ああ、降ってきたって言ってさ、撮影を買ってさ、あ、行くよ、ね、天使になるし、ね、で、撮影走ってくる。あの、その後に姉ちゃんが走ってきて、わかるこれ。あ、ずらっと抜けた。わかる。あの、トラブル結構後半ですよね。いや、だって、パンダが優しくないとこだから、そこで帰ったら傘を差してさ、あそこのね、ハンドルの中にも好きなんだよ。あの姉ちゃんのこけ方がまず神だ。ベチャって、でもそれでも泣かないんだよ。ちょめ泣かないよ、偉いよ、なんかタヌキみたいな感じになってたよね。それが可愛いんだ。姉ちゃんもね、泣かないよっていうところだ。そう。姉ちゃん可愛いよ。あのシーンでもう何回笑ったか。笑ったんだ。もう、あのコケ方もマジすごいと思って、もうほんと見て、そこ好きなのね。超面白いから、マニアって言われてるよ。そのコケってね、音が乗り込んでる。違う、だからあんな乗り込んでる方じゃなくて、なんかでも音が乗り込んでる。素晴らしい、愛おしいなって思う。あのちっちゃい、コケルちゃんとは、ひっぷりも好きなんだ。めっちゃそうって、泣き声は、ほんとに、やり方好きなんだ。あれは、ほんと、あの、トウモロコシさん。てかさ、ジブリって、割とあれでしょ？
声優さんっていう感じの人たちのが初めての人が結構多いんでしょ。初めての人はあれじゃないですか、ちゃんと自然なお芝居としてやるのがそうなんじゃないですか。なんかそれも聞いたねえ、猫バス乗りって、なんか今コメントに元気も降りてきたけど、僕は先に言っとくけど好きなの年上です。そうなの、なんかそれは言っていいの。いや、なんか、あ、じゃあ、好み的に、あ、じゃあさ、自分の中で、まあ、年上いっぱい出てくるじゃない、道楽とかいっぱい出るじゃない、あの、どっちで、ジブリって基本、あれじゃないですか。あの子みんな下じゃないですか。いや、下、でも、モルルメルメの子かわいいじゃん、サウル。さあ、だったら、もののけ姫の、わかったわかった。イカロをこれしてる人が、え、なにそれ。あの、鉄側の人が。鉄？たたればの。あ、たたらば、たたらば、あの、ラピュタじゃない、ナウシカの、クシャナ殿下ってわかります？わかる！クシャナ大好き！あれすごい！クシャナ好き！あの、機械の体が年下だと思う。クシャナ、エゴシ様ね。エゴシ様ね。言うてもね。よくしゃな好き、くしゃな。あのなんかちょっとツンツンした感じいいよね。くしゃな、かっこいいもん。だって、そう、ジブリの女性はかっこいいんだよ。ナウシカにしても、くしゃな、だがもう、エゴシ様。明石、ジブリの、出てくる食事ってめっちゃ美味しそう。わかるよ。もうあのさ、なんだったらね、入ってもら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 ってあの、シーダがさ、ちょっとずつね、あの、おぬぐるみって、あんな可愛い。そう、いい全部食べて。そう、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 なんだこれ、アメトークみたいな。そう、いや、いいね。ほんとに感化されて、トースト焼いてさ、目の前で乗っけて食うからさ。でも、そんな味しないんだよ。あの、美味しそうに何度も美味しそうに肉団子ね。そう、そうじゃないっつってさ、千と千尋であの、冷食したらどうしよう。あの、料理あのね、お話がガスガス食べてるよ。やっぱりいっぱい並んでるよ。他に変身したとこじゃないの？でもあれも美味しそう。そうそう、でもお姉さんの食ったら春巻きとかでも、そこはね、あの、春の元気ね。はい、いいよね。はい、来たよ、はい、どうぞ。はい、どうぞ。時間の時間なんでね。はい、もう、もうそんな時間？はい、そんな時間だ。はい、早いな。これラストですよ。7月14日は、廃藩置県の日ということで、4人で、古今東西、お題は日本の県。